東北大学工学研究科でキャンパス計画を担当している佐藤です。 ILC の北上サイトでは、里山との環境共生型のキャンパス作りという面と、里山ならではの研究開発イノベーションを推進する街づくりという2つの面で大変期待しています。